とぎ話始まりました。マンスリー MC を務めさせていただきます、田保浩一です。この番組では私田保浩一が二人きりでじっくり話してみたかったアーティストさん、クリエイター、そしてミュージシャンの方々をお招きして、その方の音楽人生をディープに掘り下げていこうというそんな番組なんですが、今回は二人目のゲストになるのですが、昨年11月にデビューしたばかりのシナの八重さんというシンガーソングライターの方をお招きしています。ずっとお話してみたかったので楽しみにしています。はい、ということでですね、今回僕が、じっくり話してみたい2人目のゲストを紹介したいと思います。シナの八重さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お会いできて嬉しいです。めちゃめちゃありがとうございます。なぜシナノさんをお呼びしたかというと、かなり最近なんですけど、本当1ヶ月ぐらい前に家で Spotify をの プレイリストを流してたんですよ。でシナノさんの曲が聞こえてきた時に、もうえってもうすごいと反応しちゃって、この人は誰だっていう感じで、すごいもうこう前のめりに名前を見てシナノやえなんていうの、八重さんなのかな、みたいな感じで、もうすがすがしいぐらいその純度 100% のロックな感じに聞こえて、すごいね、まっすぐな声となんかその入れ立ちというか、そのオーラ、そのジャケットの雰囲気からこう醸されるオーラとかもめっちゃこう惹かれて、どんな人なのかなと思って、でこの対談の企画の話をいただいた時に、シナの八重さんと話したいんですけどっていう感じでこうオファーをさせていただいたんですよ。ありがとうございます。嬉しいです。すみません、そんななんかこんな感じなんですけど。いやいや、もう素敵です。ライブもね、見させていただいて、この間、この前ありがとうございました。初めてのワンマンだったんですよね。はい、そうです、人生で初めての、どうでした？いや、もうめちゃ楽しかったですよ。なんかやっぱその本物をまず見れたっていう嬉しさと、そのライブだとどういう感じの歌い方だったり、そのどこに向けて歌ってる方なのかっていうのが、ライブだとすごいこう伝わってくるじゃないですか。なんかそういうのもなんか生き様みたいなのが見えて、すごいよりこう知れたような気がして、はい、ありがとうございます。すごい嬉しかった。で今日対談みたいなの、映像込みの対談みたいなの初めてってこと、初めてです。緊張とかしてます？私は基本的に緊張はしないんですけど。あ、そうなんですね。なんか大丈夫かなと思う。でも喋れんのかな。いやいや、もう自然にやってください。僕もね、こんなすごい慣れてる方じゃないんで。あ、はい、普通に話す感じで。そうもう飲んでる感じで、はい、飲んでる感じで。じゃあちょっと、はい、ここでですね、事前にお互いにこう質問したいことっていうのをこの紙にね、お互いこう書いてきたと思うんですけど、それをちょっと見ながら、質問をしていきたいなと思います、ではまず僕から、シナノさんに質問をさせてください、先日のワンマンライブを拝見して、これほどグレッチのエレキギターが似合う人がなかなかいないと思ったんですけど、このギターを選んだ理由は何ですか？最初お茶の水に行って、ギターを今日買おうって思い立った日があって、エレキを、で、もともとそのグレッチが欲しいっていうのがすごいざっくりとしたものがあって、でその中でいろんな種類を弾かせてもらって、で私が今使ってるのはブライアン・セッツァーモデルなんですけど。ブライアン・セッツァーモデル。そうです、もうボリュームしかなくて、トーンがない。そうです、何もなくてボリュームとどこのスイッチだけしかなくて、なんかそのシンプル感がすごいかっこいいなと思って、でそのセッツァーモデルは基本的にオレンジがすごく多くて、そのお店に置いてあるのもオレンジばっかりで、私もこんな感じで赤がすごい好きなんで。そうなんですね。赤がいいって思ったんですよ。でもなくて、やっぱ赤はすごいなんか
あまり多くないからないなと思って普通に道路歩いてたら、うん、ショーケースにセッツァーモデルの赤がバーンってあって、うわ出会っちゃった。パッと入ってあれ買いますって入った瞬間に入った瞬間に中の店員さんとかもええみたいな、引かなくていいのとか、じゃあ一応引きますけど多分買いますって言って、ですごい状態も良かったんで、うんうん、すぐサインしてローン組みますって言って買いました。すごい運命的な出会いをしたなと思って、そんなに目星をつけてたわけじゃなくて、たまたま出会ったみたいなのがすごい惹かれるんで私自身も、それでパッて会ってもう目があって、うん、そのグレッチっていうのはまずあったっていうのはそのなんでなんですか。ケン横山さんって基本的に箱物がすごく多いじゃないですか、とかあのミシェルガンエレファントの、千葉さんとか、その形がすごくかっこいいと思って、私絶対似合うってなんとなく思ってたんですよ、でそのギターが強いと私が負けちゃダメじゃないですか、持って持たれてるように見えちゃダメだから、多分私自身もどんどんかっこよくなっていくし、っていうのでわざとそういう目立つギターを持とうって思いましたね。なるほどなるほど、はい、持たされてる人ってすぐ分かっちゃうんですよね、でも信濃さんのその写真をグレッチを持ってる写真を見た時に、あなんか本当にもう自分で意思を持って選んでるっていうのはすぐ分かったんですよね。そう、嬉しい。いやそういうことか。でも最近ですよ、そのちゃんと持てるようになったねって言われるのは、あなるほど、今までずっとアコギでやってたんで、曲作りとか、それこそライブとか路上ライブとかも結構やってたんですけど、その時はずっとアコギ弾いてて、私のこの持ってる感じも、はい、アコギってここのボディが厚いじゃないですか、って慣れてて、でグレッチ持った瞬間になんかどっかから借りてきたみたいな入れ立ちになってしまってて、もうこれは良くないってなって、でまあ買ってから本当ほとんど毎日、もう暇があると思って別に何を弾くわけじゃないけど触ってるっていうので、だんだん自分自身にも馴染んできて、なんか最初はなんだこの小娘みたいな感じで舐められてるんだろうなっていうのはあったんですけど、まあそんな毎日弾くんだったらちょっと低下してやるよみたいなのもちょっと感じたりして、最近やっと会話できるようになってきました。いい話ですね。そういうの本当にすごい素晴らしいと思ってて、楽器って本当やっぱ生き物だし、本当に、ね、真剣に接さないと、特にいいギターであればあるほどちゃんと鳴ってくれないと思うし、そういう音楽への向き合い方がまず本当すごい素敵ですね。ありがとうございます。本当に、はい、一番頭が冴えている時間は1時から夜中ですか。あ、お昼ですね。お昼、そう1時から5時ぐらいかな。は昔はそれこそ20代の時はもうガンガン夜中、その作業とか曲作ったりして朝寝るとかっていうのはあったんですけど、年齢的にそれができなくなってくるんですよ、だんだんそれやると翌日が何もできなくなるみたいな、でだんだんこう生活リズムが、そう、まともになっていって、1時だと早いってイメージですか。いや早いなと思いました本当ですか。はい、昼間って嫌いなんです私。あ、夜の方が好き。夜の方が好きです。そう、なんか音楽、なんかうるさいって思っちゃうんですよね。私家で作るんですけど、基本的に窓を開けたくて。ああ、なるほど。昼間だとそれこそ車の音とか子供たちの声とかがあるとすごいなんか幸せな気持ちになっちゃうから、あ、なるほど。なんか全然なんなら散歩しに行こうみたいなのがすごく多くて、私は基本的に夜中が多いですね。寝る直前にひらめいて、へえ、あ、来たってなって朝までやって寝ないで仕事行くみたいなの。なるほど。結構やってます。へえ、いつ寝てるんですかそれ。寝ないです。寝ない。はい、その日は。その日、じゃあ24時間以上起きてるってことですか。起きてますね、全然。でも昔やってた俺もそれできなくなってきたな、だんだん。何歳ぐらいからできなくなる。30過ぎてからちょっとね、あれなんかダメージくるようになったなっていう。そうなってくるようになったかな。そのアイデアを浮かんだ時に、ボイスメモとかに入れるんですか、ギターを弾いて。そう、一番最初はでも形になってからじゃないとやんないです。メロディーと歌詞と、で後からコードをつけたりするのがすごく多いんですけど、このメロディーがちゃんと自分の中で納得できて、ここから生み出していけるなって思ってからじゃないと、そのなんかパッて思ってめっちゃいいって思っても次の日聴いたらハーってなることがすごく多いんで、
し、その場ですぐ忘れちゃうようなメロディーだったら良くないっていう私のあれがあるんですよ。あ、じゃあメモしないってことですか、まず。そうですね、そのひらめいたって言ってすぐメモはしないです。何回も歌って、あでちょっと形になって取って違うな、もう一回崩してやってっていうのが多いです。もう歌詞とかもそうですけど、一回文字に全部起こしてみて、全部書くんですよ自分で、その携帯とかでメモできるけど、それだとなんかあんまり冷たいじゃないですか、画面だし。ちゃんと紙と鉛筆で書いて、一回全部読んでみて、そのメロディーに当てはめないで、ただ言葉としてちゃんと今意味が伝わるのかっていうのをバーって読んで、あ違うなって思ったらもう全部消して頭から全部書いてみたいな。もうゴミだらけです家が。これよく漫画であるぐちゃぐちゃポイント。やります、やります。やっぱそういう人いるんですね。ぐちゃぐちゃポイントみたいな。で書けなくなったら書けない、今日は寝ようと思ってすぐ寝る時もあります。なるほどなるほど。諦めが早いんで、うん、確かに僕もアイデアが出ない日ってやっぱあって、そういう時もがいても出ないから諦めた方がいいんですよね。諦めた方がいいです。確かにすぐ飲みちゃいますもん。あんまりだ。なるほど、今日はやめようってなるほどなるほど。歌詞書いてる時とメロディー作ってるのどっちのが好きですか？あ、でも歌詞書いてる時はすごい好きですね。思いをダイレクトに表現できるから。なんかどうやったら伝わるんだろうって想像してる時間がすごく好きで、伝わるというか、あの私が今思ってる感情を1から10まで全部言いたいじゃないですか、せっかくだから、っていうのを自分で思ってても言葉し全然知らないなとか、ちょっと言ってること変わってきちゃったなっていうのが多いんで、そこをなんか、なんかそれこそそのあの時見た映画のこのセリフめっちゃ良かったとかでガッて調べて、そこのシーンだけ見て、その雰囲気見て、その時私が思ったことを新しい言葉にするみたいなのも結構やるんですけど、この言葉を探していくっていう過程がすごく楽しいというか、パズルみたいにハマった時が、天才って思っちゃう自分で。わかる。これ来たみたいな。その時間はすごく好きですね。歌詞ありきのメロディーだったり、メロディーありきの歌詞だったりするんですけど、割と最初は作る一番最初の過程だと別々に考えてて、それもパズルみたいに当てはまる時があるんですよ。あ、一致するみたいな。一致する、これはこうだ。それこそすごい昔に作った曲とかでも、あの時の歌詞今じゃんっていうので、もうすっごいそのゴミからもうすっごいいっぱいもう一回もう一回開いて違う違うってやって、あこれこれって当てはめて、やっぱりしっくりくるなっていうのがあるんで、まあ捨てないですね、ぐちゃってやったもの置いときます。なるほど。1ヶ月は丸めるけど、1回丸めるんで1ヶ月放置して、なるほど、熟成させて、熟成でダメだったら捨てるみたいな。なるほど。1ヶ月置いたけど、もう天候になりそうだった。結構やばいですから。はい、じゃあ次は僕からの質問です、はい。ロックというものに、音楽に対して、メンタリティに対して、どのように信濃さんは捉えてるのかなっていうのをちょっと聞いてみたくて。なるほど。うん、でも反骨精神ですね、やっぱり。やっぱじゃあその精神性の方。そうですね、なんか私あんまりジャンル分けが好きではなくて、私がやってる音楽もロックやってるとは思ってないんですね、全然。なんか名前なくていいし、シナノヤの音楽であれば別によくて、でもそのロックっていう言葉に関してはすごい、なんかやっぱり何かにずっと怒ってる、だったり言わなきゃいけないことがあるよね、言おうよ、っていう、そのもう今こうなってますけど、これがロックじゃないですか。飛んできそうだな。その拳を握ってしまう、それ悔しさだったり怒りだったり、いろんなものがあると思うんですけど、なんかそういうのって別に音楽以外でも私はすごく大事だなと思ってて、普通の生活でもみんなが目をそらしてしまうようなことだったり、知らなくてもいいや別に関係ないし、って思っちゃうことをあえて自分で見に行って聞きに行って、やっぱこうだよね、私ってこうだよねって思ったり、これは間違ってると思うって言ったら間違ってるって言いたいし、それは全然多分頑固なんですけど、凝り固まっていたいわけじゃなくて、それなんか一本その絶対に自分で曲げられないところの
芯がある人、ある音楽を総称してロックって思ってます。なるほど、はい、素晴らしい。なんか本当に僕も精神性だとやっぱ思ってて、はい、10代の頃とかこうモヤモヤした鬱屈した気持ちっていうのはやっぱあって、うん、で僕はそのロックって言われてる音楽に出会って人生が変わったんですよ、うん、でその世代とかね、もちろん信濃さんとは違うけど今おっしゃってたこと本当にすごくよくわかるし、自分がそういう思いを抱えててそれを代弁してくれるのが僕の場合本当ロックだったんで、うん、まさにこういうのがなんかやっぱりそのグレッチのギターをこう取らせたんじゃないかと思って。あ、そうですね、ロックなそういうマインド持ってる人じゃないとやっぱりグレッチは絶対手に取らないと思うし、うんうん、そういう、あとはもう本当に信濃さんのその写真とか、うん、お会いする前からやっぱりそういうオーラがもう写真から出てたんで、音楽となんかすごいそこにこう惹かれて、そういうとこも聞いてみたかったんですよね。どういう感じで音楽を作ってらっしゃるのかとか歌ってるのかっていう、多分あれですよね、その言っちゃう人がロックスターなんですよね、うん、って思います。すごい言っちゃう人、言っちゃう人、そのやっぱりいろんな人と関わったりしていくと、あ、これ言って大丈夫かな、私がちょっともやって思っても、うんうん、その場の空気読んで、あ、これちょっと内緒にしとこう、自分にも内緒にしとこう、思ってないってことにしようとかをやんないで、うん、いやって言えちゃって、でそれで例えば間違ってても、あ、間違えてたごめんっていう人ってかっこいいじゃないですか、うん、ちゃんと自分を持ってるというか、うんうん、そんななんかなーなーにしないで、はい、自分が今まで生きてきた人生に納得してるというか自信を持ってるというか、で知らないことが悪いとも思わないし、私はその間違ってることも全然言ってもいいし、なんかその時に周りに間違ってるよって言ってくれる人がいたら、多分それがすごい真っ当にじゃないですけど、そういうなんか自分の人生観みたいなものをどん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 いろんな人に会っていろんな話を聞いて構築されていくし、それをまたさらに別の場でちゃんと言って、あ、確かにって周りがなったら、その人たち私のこと好きじゃないですか、うん、っていうのをずっと繰り返していくと、多分すごいかっこいい大人になれるんだろうなっていうのがあって、うん、最近はそれをもうすっごく大事にしてます。なるほど、全部言う、うん、思ってることは。なんか MC、 ライブの MC でも少しそういうことも言ってた、はい、言いました、ね、覚えてるんですけど、素直に、うん、あんま言えないですけどね、うん、好きとか言いますか、すぐ好き、それ異性ですか。そうです、好きだなって結構言っちゃいます。ロックスターだ。異性にこそ言っちゃいます。でもなんかロックっていうそのワードをこう、ね、今そのロックじゃないとか、うん、ロックだなっていうことをこう自然とロックっていうワードをこう出してくださってることになんか僕は嬉しくて、そのロックっていうものがまだ息づいてる、ちゃんと信濃さんの世代にもロックっていうものがその精神性として継承されてるのが僕は今この目の当たりにしてすごく嬉しいです。なんか MC の時にそのお酒のお話をしてて、はい、あの終演後に挨拶した時もなんか、はい、お友達からこうお酒のプレゼントとかもらって好きなんだろうなと思いつつ、どんなお酒がまず好きなんですか。普段はレモンサワーをずっと飲んでるんですけど、日によってはそれこそもう冬とかは日本酒ずっと飲みますし、熱燗で、熱燗で飲みます。もう外で熱燗飲むと一番美味しいんですよ。なるほど、凍えながら泣きそうになる。泣きそう。じゃあ、わびしくてですか。なんだろう、ウイスキーも好きです。マジっすか。青森も好きで、なんだろう、焼酎はあまり、焼酎は芋以外だったら好きなんです。でも芋も種類によっては飲めるやつがあって、あ、芋はダメなんですね、あんまり。まだお、うん、好きとはなんないですね、あんまり。多分まだ出会ったことがないんですよ、そのなんか芋、超芋みたいなやつだとちょっとすんごってなって、はい、ちょっと選んどこうかな。芋に、芋じゃない、芋に出会えるために。うん、出会いたいんです。お酒が大好きです。今でもほとんどお酒言いましたね。確かに。ビールはでも一杯しか飲めないね。あ、そうなんだ。苦くて。なんか戻ってきません？
戻ってくる一杯飲んで最初の一杯はめちゃめちゃ美味しいんですよ、うんうん、絶対ビール飲むんですけど、なるほど、生ビールガーって飲んでふうってなった後にもう一回来るときたね来るね来るね飲めるんですけど全然、はいはい、ちょっとテンションは下がっちゃいますね。ああ、そうクラフトビールとかあったらいいんですけど、生ビールは一杯しか飲めないです。なるほど。ハイネケの生ビールがあるんですよ。え、そうなんですか。こういう。そうです。うん、美味しそう。飲んでください。めちゃめちゃ美味しい。飲みたいです。ビール飲みたいな。飲みたいですね。ウイスキーとかね、はい、結構ウイスキーなんてちょっと30代ぐらいからちょっとたしなむような人が、僕はそうだったんですけど、早いですね。そうですね。ハイボール。じゃなくてヘボルじゃないです、ウイスキーですか。はい、ストレートで、うん、素晴らしい。ラガーブーリンが好きで来ました、来ましたよこれすごいとこ来ました。ラガーブーリン、ラガーブーリンすごい好きってことは、アイラモルトが好き。そうですね、そうアイラト行きたいんですよ。僕3年前にアイラト行ったんですよ。マジですか。マジです。あとで写真見せていいですか。あ、見たいです、見たいです。もう最高です。あれはあそこはもう天国です。絶対に行ってください。信濃さんの、はい、そのお年頃で、お年頃であのアイラモルトが好きっていう人なかなかいなくないですか。あ、いないですね。知ってることがそもそもすごい。あ、確かに。どこで知ったんですか、アイラモルトは。私がバイトしてたお店がすごいウイスキーを置いてた、はい、なるほど、ところがあって、うんうん、ですごいやっぱり好奇心がある方なんで、うんうん、そのバイトしてそのなんだろうな、バーカウンターにずらっと全部並んでるんですよ、はい、何も知らない状態で。カウンターに並んでるんですか。そうです。お客さんのとこから選ぶみたいなお店で働いてたんですけど。そうです。いいですね。でも出勤するたびに一杯おごってくださいっていろんな人に言って、もう端っこから全部飲んでいてすごい。でラガーブーリンが一番美味しいってなって。またラガーブーリンを選ぶっていうのがすごいですよ。そのアイラモルトの中でもいろいろボーモアとか、うん、はい、どっちか飲みやすいとこから、ね、僕はボーモアがから入ったんですけど、うん、ラガーブーリンって結構僕飲めるようになったの、美味しいと思ったのちょっと時間かかったんですよね。あ、そうなんだ。ちょっとなんだろう、磯っぽい感じするじゃないですか。あ、しますね。海藻っぽいっていうか、うん、そこが好きなんですか。そうですね、多分そのラガーブーリンが私が始めた最後の方にあったんですよ、うん、はあはあ、だから多分分かってきて、だんだんそのその間修行を重ねていって、うん、で最後から4個目ぐらいに飲んで、やっぱってなって。なるほど。もうそこからもう先輩とかにバーとか連れてってもらっても、知らないお酒くださいって言って知らないお酒をずっと飲んでます。ラガーブーリンを選ぶもその下のセンスがすごいですね、こう味覚のいやちょっとすごい、まさかラガーブーリンっていう言葉が出てくると思わなかったですね。さすがです。普段ウイスキーですか。ウイスキーです。もう本当に僕もアイラモルトばっかりで、うん、もうずっと飲んでますね。最近はあのアードベックってあるじゃないですか、はいはい、あれのウーガダールっていうやつがあって、それがシェリーのニュアンスが強くて、うん、でボディもすごいしっかりしてて、うん、なんかそれが今一番好きですね。多分そのお店に行ったらあるんじゃないですか。ありますかね。はい、調べよう。あー、お酒飲みたい、こういう話をしながら知らないお酒頼みたいですね端から端っこから行こう。いやー、アイラモルトの話できると思わなかったですねいや素晴らしい。グレッチとアイラモルト最高にロックですね。かっこいいですね。確かにレコードとか聞いちゃったりして。いや本当そうですよ。いやもう素敵な趣味を持ちで恐れ入りました本当。よかった。とても名残惜しいんですが、もう話が盛り上がりすぎて最後にすごい話題で盛り上がっちゃいましたけど今回はとりあえずここまでで、はい、次回またお楽しみということで、はい、引き続きよろしくお願いします。